9分でわかる、長篠設楽原の戦い。2、1575年3月、武田軍は三河の国へ侵攻。その軍勢は1万5000。ターゲットは三河東部の重要拠点岡崎城です。勝頼は岡崎城攻略にあたり、徳川方のスパイとやり取りしていました。ところがスパイが家康にバレて殺されてしまいます。勝頼は岡崎城攻略を断念し、吉田城をターゲットに定めます。ところがこちらも攻められることを知った家康が先に到着したため断念。勝頼はターゲットを長篠城に定めます。長篠城は奥三河の入り口、武田領と徳川領の境界にある城です。武田にとっては攻めの最前線、徳川にとっては守りの最前線の城なのです。